Aloha everyone, this is Chika. 皆さんおはようございます。チカです。今はちょっと友達の結婚式でハワイに来てます。ホテルから見えるビーチの景色なんですけど、ご覧の通り、It's a very, very nice day out today. It's my last day. I'm leaving in a couple of hours for the airport. I had a very good time. I didn't get to do any lessons. I was a little bit busy shopping and sightseeing and going to the wedding. But today I just wanted to do a small lesson on words that you need to know at the hotel when you're checking in.なので今日はちょっとホテル用語を教えたいと思います。ちょっと全然レッスンもする時間がないで、観光とか、ショッピングとか結婚式に出てたりして結構忙しかったんですけれど、ちょっと帰る前にプチレッスンをしたいと思います。なので、いくつか私はホテルに行くと必ず聞くことがありまして、一つはそのインターネットアクセス。私いつもパソコンの前にいるので、インターネットがもうホテル着いたらすぐ使いたい人なので、ロビーに行って、Do you have free internet access? っていうのを聞きます。Do you have free internet access? Or I ask, Do you have free Wi-Fi? で、free Wi-Fi っていうと、無料インターネットありますかっていう、無線のインターネットありますかって聞きに行くんですけれど、基本的には大きいホテルだと、もうずっとなんか部屋番号とか入れればすぐアクセスできるんですけれど、今回は、部屋のが有料で、ロビーのビジネスセンターのがタダだったので、そのただのところを見つけるためにも一応質問した方が、じゃないともう部屋で有料で毎日10ドルとか払って、使えることは使えるんですけれど、ホテルのどこかには絶対無料のインターネットがアメリカだったら絶対あるので、まだ日本はそこまで普及してないんですけれど、例えばここアメリカとか、ハワイもアメリカなんですけれど、ハワイだとスタバに行けば絶対無料のインターネットがあるので、基本的にカフェとかホテルのビジネスセンターとかロビーには必ず無料のインターネットがあります。なのでぜひ使ってみてください。 So go to the lobby and ask for free internet. Do you have free internet access? 他に聞くのは、その空港に戻るときに、来るとき私タクシーで来ちゃったんですけれど、タクシーも結局40ドルぐらいかかってしまうので、帰りはどうやって帰るのかっていうと、ロビーに行って、Do you have a shuttle to the airport? エアポートまでの、バスがありますかって聞くと、基本的にはホテルだったら、無料か、ちょっと安めのタクシーよりは全然安いバスとかシャトルが絶対出ているので、Do you have a shuttle to the airport? って聞くと、基本的には案内してくれます。なので今日も3時半に、ロビーのところに行って、10ドルで空港に戻れるシャトルがあるので、それに乗って帰ります。もう一つは、ハワイが特別なのかもしれないんですけれど、やっぱりハワイにいると、ビーチ行ったりプール行ったり、かなりタオルを使うんですよ。だから家戻ってきて、シャワー浴びてして、またちょっと夜出て、結構暑いので汗かいたりするとまたシャワー浴びて、なので毎日クリーニングが入っていてもタオルが足りなくなる場合があるので、それをルームサービスに電話して Can I get more towels? Hello,、could I get more towels? と言うと、必ず持ってきてくれるので、それはタオルに限らず何でも、ホテルは基本的に何でも持ってきてくれるので、ルームサービスに電話して Could I get some なんとかって言えば、何でも持ってきてくれます。この前はドレス、ウェディングに参加するときに自分がドレスを着たんですけど、ちょっと大きかったので、ちょっと安全ピンが欲しかったので、それも電話して Could I get some safety pins? 安全ピン、safety pins って言うんですけれど、 Could I get some safety pins? って言ってすぐ持ってきてくれました。なので、ホテルで使う用語を、ちょこちょこ私が個人的に使うフレーズを今日は共有したいと思いました。ので、今日あと残り 2,3 時間なんですけれど、この、もうちょっと海を見に行きたいと思います。で、もう終わっちゃうんですけれど、ハワイからのレッスンでした。では、See you back in Tokyo!